日本近畿地方京都府京都市中京区ポント町夜の、洋子ポント町を歩く舞コポント町かぶ連城、ポント町は、京都市中京区に位置し、鴨川時山地通りの間にある花町及び、歓楽街。町とつくが地名としてのポント町はない。ポント町通りについては、ポント町通り4条をる柏山地等、公文書にも使用されている。 ポント町紋章をポント町に掲げられている町人。あちこちの店先に、鴨川千鳥が描かれた町人が掲げられ、情緒豊かな雰囲気を醸し出している。京都には、現在、五花街と呼ばれ、賑わっている、祇園工部、上奈良県、ポント町、祇園東、宮川町の5つの花町がある。これらの花町にはそれぞれ紋章がある。ポント町の紋章は、鴨川千鳥。 明治5年に鴨川踊りが初めて開催された時に草案されたものである。かつては鴨川に数多くいたという鳥類も今ではあまり見かけなくなったが、ポント町通りを歩いていると、千鳥の画が描かれた町賃があちらこちらの店先に掲げてあり、街の雰囲気を和やかに盛り上げている。ポント町株連城ポント町株連城は、大正14年に着工、昭和2年に完成した。 かぶれん状の屋根には中国の武学名をかた取った鬼瓦らが守り神として据えてある。また、鴨川を鳥や水明会の会場となっているが、法学法部の発表会、講演会、展示会など幅広く一般の利用が可能。もともとは鴨川の州で江戸時代初期の漢文10年に五岩工事で埋め立てられ、新河原町通りと呼ばれていた。この地に、 水茶屋が初めて設けられたのは、昭徳2年の頃と言われ、初めは高瀬川を上り下りする高瀬船の船頭や旅客目当ての旗小屋が茶立女を置いていた。安政6年になって、芸者嫁行の皇居が下り、明治5年に鴨川踊りが所演され、ポンと町は花町としての花を開かせた。舞踊の流派は明治より以前は、篠塚流、その後赤やなぎ流を経て、現在は、 尾のえである、ポント町の農業床、ポント町の朝の様子三条通り一筋、下がるから四条通りまで、鴨川と木屋町通りの間を南北に走る、石畳の狭い通りである、花町特有の商業形態のほか、一般の飲食店も並ぶ、通り東側の店は、鴨川に面し、農業床を設ける、飲食店が多い、ポント町かぶれんは、北の端にあり、 鴨川に大きな姿を映す。鴨川沿いのポント町を高瀬川京都五河街の一つに数えられるポント町は三条通りの一筋南から四条通りまで鴨川に沿った南北の細長い通りを指している。元は鴨川の州だったが1670年に鴨川と高瀬川の五岸工事によって埋め立てられ街並みが整っていったことが起源とされている。名前の由来は ポルトガル語のポンタ、ポンテ、ポントや、鴨川と高瀬川の川に挟まれた鼓に例え、ポンと音がするのをもじったなど、諸説が伝わっている。また、1915年に出版された、京都某木史には、当初は東側ばかりに家が建ち、西側にはなかったことから、先取りという意味で、ポント帳と呼ばれるようになったと記載されている。掛け金をゲームの最初だけに全部かけるという意味の、 カルタと爆用語が語源であるとする説がポルトガル語やスペイン語に精通した元銀行員によって発表され、地名研究第11号に掲載された。市場通りより南側に続く通りをポント町と呼んでも理解されるが、正しくは採石通りという別の名前があり、繁華街が続いている。ここには、鴨川の氾濫を防ぐために作られた石垣が今も残っている。 木屋町通りでいうところの中京警察署木屋町警備発出所近辺梅野基町にあるポント町公園は太平洋戦争中の1944年に建物疎開で作られた空き地である京都府の第一次建物疎開総括表によれば34家族が住む17の建物がその対象になったありがとうございます